今回ね10アルファードパッと変えてガリガリ、ガリガリね。ケーキ言ってたのが、まあずっとクイッキは言ってるんですけど、ガリガリは言えへんもんな、ガリガリは言えへんな。だから一回ちょっと見てみようか。だから料金所通る時とか、ああそうやろ、そこの固定ボードとかやったら、なひょっとしたら後ろかもわからんな。なんかさっき後ろな木って言うたような気がしてんやんか。後ろあるな。S 前やったら錆びて、後ろが動けんなんねやんか。ほんで引きずってパッドが一瞬でなくなんねやんか。その錆びた瞬間からもう一撃でなくなんねんけどさ。よいしょ。とりあえずね上げてねちょっとタイヤ回していきます。ガリガリよな。ガリガリよこのバックプレートが当たってんのかなとか思ってたけど、これだけは何もなくなっとったんですよ。あれ言えへんと思って。何日言うとったんですか？昨日1日だけなんですよ。淡路まで行っとってで帰ってきて、淡路の時はキーキーはいつも通り入れてるな。ああ、キーキーはもうある程度ぬくもってきたらキーキーとかね言えたりしたら、ゆっくり踏んだらキー言うとかね。それはもうローターを変えなあかんからね。ローターが悪いですか？そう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 。裏側が結構段隙いくから。いやまあそのガリガリっていう軽く一回手でちょっと効くか効けへんかぐらいで軽くもうちょっとゆっくりそれぐらいまあ言ってたら右臭いってことでしょ、もう一回もうちょい離してもうちょいそれぐらいもうちょい踏んでそれぐらいまあ一回だから音がもう一回明確になったらちょっと増し締めするわ増し締めするわ。だから30代ぐらいの時によう仕事してたぐらいの量ちゃいます。それがまた微熱のままでずっとまあ緩んではないね。ちょっと他も点検しとこうか。17よし。この工場作ったの何歳ですか？この工場作ったの何歳ですか？26かな。震災後ですね。震災でまあ液状がちょうど真ん中下からね。そうそう。だからレースの車86砂だらけになってた。だからここキコさん来たでしょ。一応被害地域なんか回るでしょ。そうなんや。はい。
でみんな見に喜んで、だから堤防倒れてましたよ。ああ、はいはい。堤防が、海の中に入っとって。海の中で堤防倒れとったんですか。そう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 。でそれをその煙突が倒れただけじゃなかったんですか。あれで一人死んだんですよ。ほんでニュースで一人死亡とか言ってて、ほんで朝方堤防見に行ったら倒れとって、あ、そうなの。ほんで海に入ってるってまだこうなんかちょっとこう割れたこう堤防をこう上に乗ってどこまで行けるかなとか言ってみんなでやって、だから2丁目なんか軽音とかやったらひっくり返るぐらいの道曲がってましたよ。僕もうどん屋やってすぐぐらいやったから、それをやっと来たけど何もなってなくてって感じだった。そうそう、だから春日ではなってないけど、この鳥島だけはすごい。ちょっとしたことやるけどすごいことだった。そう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 、だから春日で僕寝とって、なんかかけてるもんが落ちただけ。僕らも一応4時間ぐらいかかってきたけど、いや何もなってないで。何しに来たやろと思って帰ってニュース見たらぐいことなった。でちょうど湾岸線落ちたでしょ。で湾岸線のその先まで行ってる人で、ここまで携帯でしかあんまり連絡取れへんかって、その人ってどうしたらええ言うてU ターンしてバックするしかないでみたいな、そこまで行ったらないからなんかもうめちゃくちゃ怖かったりして、すごいね。でここ電報そこ大通り43出るまで1日かかった。だから裏道でねまあそんより今んとこそのなんか悪いとこはないよな。一回まあ明確にそのガリガリね、今回はねもうちょっとねマシめしてね、もう音が出るまでねちょっとね乗ってもらいます。まあ他にもねいろいろ動画出してますので見てください。チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。